しかったからです。魔法の背後にある科学。さあ、まとめましょう。船が浮かんでいられるのは、浮力と賢いデザインの原理のおかげです。アルキメデスによって発見された浮力と、船の幅広く中空のデザインが一緒に働き、これらの巨大な乗り物を水面に保ちます。これは物理学と工学の美しい舞踊であり、